い、皆さんどうもこんにちは、アクエリアスです。今回はルイージマンション3をプレイしていきたいと思います。前回8階をクリアしたんで、今回は9階に探検しに行きたいと思います。それでは行きましょう。9階まで、もうちょいって感じがする。9階します。許可をします。結構ボタンも埋まってきていい感じだと、結構スムーズに進んでると私は思う。スムーズに進んでんのかな。あ、着きました。今回はなんだここは。とりあえずカラスがいますね。あ、博物館みたいな感じかな。そんな感じ。あ、2つ通路がありますね。あ、黄金の、おお、2つ通路がありますね。跳ね飛ばされた。じゃあ、あ、卵が1個ない。隠れてんのかな。あ、よし、オッケー。え、さ、ほんまに、オッケー。じゃあ一回左、右側か、右側行ってみます。あ、右側はゴリ押しで、よし。で、こっち行きますか。あ、おい、なんかある。なんか取れたりしない。しないか。あ、ここ引っ張れるみたいです。2人で一緒に引っ張らないと開かない系か。こういうことか。はい、キノピオ。助け、助けるか。え、なんで生きとるん。やだー。あ、そういうことか。やべ、飲まれた。やべえ、飲まれた。あ、こういうことか。固定されてる。棒にむちゃむちゃ暴れるやん。めっちゃ暴れるやん。いた。なんか卵ないの。1個で頑張れってこと。ぐぬぬ、卵の殻に何かをかませる。ちょっと、お山の博士の。そう。あ、グーイジをかませるのか。何をかませるの、卵の代わりにって。何をかませるの。
あ、卵潰れた。あ、行った行った行った。くそ、遅かった。てか今のだな。さあ食え食え、さあ食え食え、食えた。おい、ダメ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 、やめてやめて。いけた。死んで死んで死んで、あ、死んだ。オッケー。おお。地形指示。今回はここ、これが敵か。9回はこれが敵っぽいな。どういうことか。危ない危ない。キノピオゲッチ。うー、キノピオ。エレベーターのボタンはもらえなかったけど。
キノピオが来ました。キノピオちゃんが、あ、青いキモピオだ。キモピオじゃない、キノピオ。あ、へ、地下2階のボタン持ってる。かわいい。やった、地下2階のボタン持ってた。やった、よし、オッケー。はあ、おお、また一人キノピオくんを助け出したようで、何よりじゃわい。さあ、キノピオくんはベースラボで預かってやるぞい。ルイージくん、エレベーターまで案内してあげるのじゃ。オッケー、さあ行きましょうか。ふう、キノピオもこれで2体目ですね。赤いキノピオがマイゲットしたんで、よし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 、ポチッと、バイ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 、オッケー。あ、パウダネスコナーさんが、あ、あれ、猫ちゃん尻尾戻ってる。パウダネスコナーさん、とてもお怒りのようで。あ、はい、さて、ルイージ君よ、これでまだ見つかっていないのはキノピオ君があと一人とピーチ姫、そしてマリオ君じゃな。まだまだ道半ばといったところじゃの、頑張るんじゃぞ、フェフェフェ。よし、これで地下2階に行けるようになったな。9階もコンプリートしたな。よし、はい、オッケー、地下2、オッケー、地下2階ができた。それで地下1階に行きましょうか。あー、セーブするために1回地下、今回早かったな、化石のやつは。よし、これでセーブされた。よし、それでは今回はここまでにしましょう。今回は原始人のお化けとティラノサウルスの骨を倒して、地下2階のエレベーターボタンをキノピオくんが持っていたので、次回は地下2階を探検しようと思います。それでは皆さん、ご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、バイバーイ。